ありがとうございます。これちょっと見せてもらってたんで、はい、はい、ありがとうございます。これもらってって大丈夫ですよね、最初的に。あ、大丈夫です、はい。ちょっと回していいですか。足が当たるんですよ、テーブルの足が。こちらですね。これ甘エビですか。こちら普通の生エビです。確認してもらいます。真ん中行きまして、これ牛すね肉でございます。これ、はい、こちらフカヒレの煮こごりでございます。フカヒレ、はいはい。エクソージャンとなっております。これがエクソージャン。手前がですね、こちら山倉牛のこれ、はい、蒸し鶏のこちらネギソースでございます、はい。こちらですね、実際の甘酢漬けとなっております。ありがとう。これだけちょっと教えてください。はい、そうね。
ニューカルドニアという南米の方にあります国の。ああ、輸入品ですか、じゃあ。取れる、あと天使のエビという。天使のエビって言うんですか。天使のエビというものでございます。ちょっと特別っぽい。わかりました、ありがとうございます。これ生じゃなくてあれですよ、茹で。あ、こちらの。蒸してるか、茹でてるか。はい、蒸してあります。蒸してる、ありがとうございます。はい。あ、お水欲しいと思ったら、あ、持ってきてくれた。お願いします。すいません。ちょっとこれおかわりお願いします。おかわりお願いします。柔らかいからね、食べられるわね。
はい、ありがとうございます。めちゃくちゃ美味しいです。ありがとうございます。Thank you.
しましょう。ありがとうございます。素晴らしいお味で。はい、失礼します。あ、すみません、これね、はい、くっつくんで、うん、なんか紙わかりました。はい、食事漬けでございます。はい、はい、どうぞ。はい、これ中に入ってるソースと一緒なんですけど、このみたいなさらに漬けてしまってください。わかりました。はい、よろしくお願いします。はい、この辺はですね、もうこのスプーンで召し上がってください。あ、そうです、はい、これですね。そうですね、はい、はい、そうですか、置いといてください。はい、うん。
ちなみにこのソースに紹興酒は入ってるんですか？入ってます。入ってますね。はい、この液体お酒と思ってた方がいいですね。そうですね。一応ね。わ、はい、かりました。ありがとうございます。はい。
Thank you.
話す
前の方で切れないみたいなのが力入らないんですよ。もしできたら、はい、いや変えてもらうのもそうですけど、はい、ここだけちょっともったいないんでね、割ってもらえますかね。しました。これ割ってもらえますか、ね、あ、割りで、はい、わかりました。これだけ2つだけで、はい、普通ここまで食べるのかどうか知らないですけど、はい、もったいないんでね、はい、しんどきも使うでしょうけどね。新しいのも楽しい。ああ、そうですか。
中国茶っていうのはちなみにこのことですか、これ。いや、これとはまた別になります。また別、はい、あ、そうですか。はい、どうぞ。カニの卵入りのアヒレのスープ。あのカニは上海じゃないですか。わ、はい、かりました。はい、では、最初にしときます、ね。はい。
Thank you.
します。ちなみにこれ任してもいいですか、ほぐすの。やりましょう。大丈夫ですか、はい、あの適当に食べやすくて、まあ、あの表面も見たんでちょっと多分自分でするとぐちゃぐちゃになると思うんですよ、任していいです。はい、やってもらいます。やっぱプロの人になってます。すいません、気にしないで。中国で食べるともうすごい食べやすくしてくれるんですよ。なんかいやそこまで素人ですけど、やっぱり職人がいるんですよ。そうです、うん、もう何十年ってやってるね。しかも早っパッとね、もうそれ自体が芸術なんで、多分できないと思いますよ、日本人は。そうですね。無理しないでくださいね、怪我しない。ある程度でいいんで。メスの方が硬いんですよ。あ、さっきのも硬かったですよ。メスの方が硬い。いや、あのね、毛ガニどころじゃないんですよ。毛ガニ柔らかいけど、これは硬いですよね。そんなもんでいいかな。なんか、ま、なんかあとはこんなもんでいいでしょ、普通は。すいません、ありがとう、ありがとう、助かりました。フィンガーボーン、はい、置いててください。それまたソースがあるんですか。こちらが生姜と黒酢になりまして。なるほど。好みでミニお付きになってますよ。ああ、わかりました、はい、ちなみにこの中国茶っていうのは どのタイミングで来るんですか。一応虫の後に一応お持ちする。あ、後に来るの。今お持ちいたしましょう。なんでその儀式みたいなのがあるんですか。いや、一応詐欺だから。でこれと違うって聞いてたんだけど、なんか意味がある。すごいものが出てくるとか。虫の後の方がまあちょっと、うん、ちょっと間か、ちょっと休憩みたいな感じでね。ちょっとの、あ、口お口直して。わかりました。いいですわ。しましょう。いや今いいです。じゃ食べてからでいいです。はい、確かに。僕もちょっとあの一瞬休憩するんで、その間に。じゃあ、いらっしゃいました。はいはいはい。Thank you.
すいません。これさっきちょっとお願いしたんですけど、これできたらさっきみたいにこれ半分に切りましょうか。これもちょっとできたら、うん、分かりました。半分にしていただけたらありがたいんですけど、ちょっと私は多分無理だと思うんです。はい、すいません。
あ、そうですか。こちらソース、スイートチリソースでございます。あ、そうですか。わかりました。中国茶って来ないんですか。今お持ちいたします。あ、そうですか。プアルちゃん、あ、わかりました。
セルフィーユ西洋野菜、そうです、中華じゃないですよ ね、 ね、そうです、セルフィーユ、なんかおかしいですか今笑ってるけどいや、なんかおかしいから笑ってるでしょ、違う、違う、中華じゃないのかって思う、まあ課題だからあれだけど、まあ、シャンツァイかなと思ったんだけど、シャンツァイではない、シャンツァイではないです、ほんと、うん、1月から最後、うん、そうなんだ、1月から年末に引っ越してて、うん、
こちらゴーゴーチップスでございます。これかぶせろという意味ではないですよね。自由ですよね。そうですね、かぶせ、かぶせて、あ、動かないわ、くっついてるのかな、これね。あ、こちら下に里芋をすり、すりおろしたものです。こうずれ、動かないんですよね。そうです、動かないように。こうする必要はないですよね。そうですね。ありがとうございます。
小さな色みたいな。チャーハンでお願いします。いたしました。谷シャです。これ完全に2時間切ってる。オーバーしてる。大丈夫ですか？あ、大丈夫ですよ。大丈夫です。はい。
Thank you.
うん